ダウンタウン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  TV 始まるよ。どうも皆さんこんにちは、ダウンタウン TV の江戸でございます。ありがとうございます、いつもありがとうございます、今日なんですけども、ものすごい天気がいいです。自分のですね、カナダのバンクーバーでの ID、 要は運転免許証ですね、あれがですねちょっと期限が切れるんで、今日はそのカナダ版の運転免許証の更新に行ってみたいと思います。ものすごい天気いいですね。道行く人はほとんどいません。もう本当なんていうんですかね、雲一つない快晴っていう感じで、バンクーバーはですね、だいたい5月後半ぐらい、6月になるともうだいぶ日本で言えば本当に暑くもなく、なんていうんですかね、風がちょっとややヒヤーっとして、でも温度は暑いというか、まあ北海道の夏みたいな感じのイメージですね。気持ちいい。ここはバンクーバーなんですけども、バンクーバーの身分証明書っていうのがですね、2タイプありまして、1つはただ単の ID ですね、名前が書いてあって生年月日が書いてあってっていう感じの ID と、あと BCID って言って、それこそ顔写真と、あとドライバーズライセンスと、あとその ID がついている、言えば最強の ID カード、それが BCID です。これはですね、ブリティッシュコロンビアのドライバーズライセンスで、その自分はですね、その BCID、ドライバーズライセンス付きの ID を持っています。今日それを更新に行こうかなと思ってですね、更新できる場所はたまたま自分の近所に1箇所、あとはダウンタウンの方にですね何箇所かあります。日本とそんなに変わりません。その日本の運転免許証だと髪の毛の色だとか、あとは目の色、こういったものは運転免許証には書かれてないんですけども、さすがやっぱカナダですね、多民族多文化国家なんで、今言ったように、髪の毛の色、目の色、身長体重性別顔写真、いろんなものは書かれるような形になります。こっちか。向こうに見えるのがダウンタウン。家からバスで20分で行けます。バンクーバーのあちこちでは野生のリスとか野生のスカンクですね、普通に道に歩いてます。そういうのの目線、うわーすごいなー、豪邸。はい、倉庫行ってる間に着きました。はい、これが BC ドライバーズライセンシングです。はい、これがバンクーバーがあるブリティッシュコロンビア州の運転免許証、氏名、顔写真、向こうで書いた自分の名前の筆記体のサイン、免許証番号、それから免許証発行日、発行期限、生年月日、どこまで乗れるかという免許証の種類ですね。自分の場合はクラス5まで、体重、身長、性別、瞳の色、髪の色、そして一番下は現住所を書いてあります。はい、それではそれでは実際に中に入って運転免許証を書き換えてきたいと思います。
TV。 はい、ということで BCID の変更が終わりました。約5分程度でした。めっちゃ短い。もっとかかると思ってた。ドライバーズライセンスを更新できるところでですね、中の様子も撮ってみたかったんですけども、やっぱり聞いたらNOって言われました。まあそりゃそうですね。そりゃそうだろう。まあすごい簡単でした。聞かれたことはですね、カナダにいつ来たのかと、前のドライバーズライセンスを見せろというのと、あと自分のビザですね、ビザステータス、僕で言ったらワークパミットなんでワークパミットを見せると、それで手続きをしてくれました。費用$75。前はですね$31だったんです。値上げしたんだって聞いたらですね、前回は僕は日本の運転免許証これを持っていたので、それでスワップ、前は切り替えみたいな形で$31で安かったと。今回はそうじゃないっていうことで$75でした。で、自分の場合はですね、前ドライバーズライセンスを取った時の住所と今の住所がですね全然違ってたので、それも変えてもらいました。Downtown TV! Ladies and gentlemen, boys and girls, this is a TV program called Downtown TV, Downtown TV, Downtown TV, produced by one of the Japanese who lives in Vancouver, Canada. You can enjoy to watch on this video. いつも見てくれてありがとね。チャンネル登録してもらえるように楽しむよ。YouTube 検索で Downtown TV。それじゃ見てちょ。Downtown TV はですね、カナダのバンクーバーに過ごしていて刺激を受けた日常のあれこれをですね、ジャンルを問わずチャンネルと表示してですね配信していくというテレビになっております。これからも日本の人たちだとか、これを見てもらっている人たちに、カナダのバンクーバーの暮らしですね、これをたくさんお届けしたいと思います。そしてですね、ぜひ皆さんに、通知ボタンだとかいいねだとかチャンネル登録だとかしてもらえるような、そういうものを配信していきたいと思います。と同時にTwitter と TikTok と Facebook と Instagram、 これもやっております。こちらに書いてありますので、登録してもらえるように、フォローしてもらえるように、これからも頑張っていきますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。今日もありがとうございました。感謝。それでは See you. バイバーイ。江戸でした。